あの魔物、図体の割に全然ご飯を食べない。どうもメルブールのことを言っているようだ。村長は魔物食いという悪癖が露見し、この村を追い出されてしまったそうだ。魔物の子供を食ってたことに誰も気づかなかったなんてな、と男は申し訳なさそうに話した。メルブールがいないことに気づいた毛玉は、大きなお友達がいないと寂しそうにしている。女の子は、また汚れてると言いながら、スライムの口元をハンカチで拭いた。君たちは、ぷよちゃん、生きてたのかと喜んだ。女の子は言った。この子はピロちゃん、ぷよちゃんのいとこ。女の子は、また汚れてると言いながら、ぷよちゃんのいとこのピロちゃんをハンカチで拭いている。子供オークキッドは、なんで村長は急に村からいなくなったんだと首をかしげている。魔物かと思い身構えたが、薬の空き瓶がコロコロと転がるだけだった。しかしそのそばには、頭にタンコブを作った魔物が。魔物は君を恨めしそうに睨むと、仲間を呼び始めた。戦いは避けられない。君は無性に空き瓶を蹴飛ばしたくなったが、また魔物に当たったら面倒だと思い、その場を後にした。看板が立っている。本日漁港はお休みです。海岸の町をお探しの方は、ここから南東に3マスほどお進みください。どこからか地鳴りのような方向が聞こえてくる。町人によれば、聞こえ始めたのは最近のことらしい。町では、ドラゴンのうめき声ではないかと噂され、住民は不安な日々を送っているそうだ。この町は漁業が盛んなのだが、ここしばらく不漁が続いていると男は言った。この町を出て北西に進むと漁港があるそうだが、そこの漁師たちも商売上がったりだと困っているそうだ。兄弟員はドラゴンの気配を感じる。早く白羽様たちにお知らせしなければ、とブツブツ言っている。君たちは、あいつらに先を越されてなるものかと、焦りを抱いた。不景気のせいか、最近町で泥棒の被害が出ていると、女が困った顔をしている。聞くと、女の家に常備してある風邪薬が、今さっき盗まれたばかりだという。女は、住民の中に犯人がいると睨んでいるらしく、薬を取り返したら報酬を出すと持ちかけてきた。報酬という言葉を聞いて、君は二つ返事で犯人探しを承諾する。家の表札には、あの有名な栄養士、ゴルドーの家と書かれている。君は家の扉を勝手に開けると、誰かいますかと声を上げた。すると、奥から筋骨隆々な男が出てきた。この人物は、君が筋肉を褒めたたえると、男は上機嫌になった。体づくりは食事からと説かれ、さあ、私と愛と栄養の薬膳ライフをと誘われたが、ごめん被ると思った君は、本題を切り出した。君は丁寧に、あなたが栄養士ですかと尋ねる。男はいかにも、私があの有名な栄養士ゴルドーだと答えた。聞けばゴルドーは、この町で長年にわたり栄養学の研究をしているらしい。君はゴルドーになんとかエキスを渡し、体力低下により動けなくなった仲間のことを説明する。ゴルドーはなんとかエキスをじっと見つめると、瓶の蓋を開け、ペロッと一舐めした。それは毒だと驚きを隠せなかったクロエが思わず叫んだ。ゴルドーは栄養学の知識があれば平気だ。知識こそパワーなのだとよくわからない理屈を語る。ともあれ、
舐めたことで毒の特性が分かったようで、効きそうな栄養剤を調合してくれることになった。だが、その材料となる元気魚という魚が、ここ最近の不漁のせいで入手困難になっているという。元気魚さえあれば栄養剤を作れるとゴルドーは言っているが、元気魚はこの町周辺の近海で釣れるとリディが自信ありげに会話に割り込んできた。リディが古い文献のとあるページを君たちに見せると、そこには元気魚の生態について事細かに書かれている。その文献もたまには役に立つのね、とクロエが呆れている。ゴルドーが何かを思い出したように手を打った。ちょうど息子が魚釣りに出かけているらしく、元気魚を釣り上げているかもしれないという。彼の息子は船着き場の近くで魚を釣っているらしい。探しに行ってみよう。町の隅でコソコソしている女に声をかける。君の声に驚いた様子で女が振り向くと、その手には風邪薬が握られていた。君が風邪薬を盗まれた人が困っていることを話すと、観念したように女が事情を話し始める。風邪で寝込む息子に薬を飲ませたかったが、女の家は薬を買えないほど貧乏なのだという。君は女の事情を聞いて少し同情の念を抱き、息子に免じて女の罪を見逃すことにした。女は君に感謝を伝え、せめてものお礼だと何かを差し出してきた。女は風邪薬を持ってそそくさと立ち去る。さて、依頼主には何と報告しようか。君は魚釣りに精を出している青年に声をかけてみた。振り返った青年はいきなり力こそパワーと叫び、力こぶを見せつける。見とれるほどの筋肉。この体育を見るに、おそらくこの青年がゴルドーの息子で間違いないだろう。青年は何か用かねと君たちに問いかける。君が筋肉を褒めたたえると、青年は上機嫌になった。体づくりは運動からと説かれ、さあ、今すぐ服を脱ぎ捨て、共に鍛錬をと誘われたが、ごめん被ると思った君は、本題を切り出した。君は、あなたが栄養士ゴルドーの息子かと青年に尋ねてみる。いかにも、と青年。彼はブルーノという名で、栄養士ゴルドーの血を引く見習い栄養士だと答えた。君は、旅の勇者だと名乗り、毒に倒れた仲間を救うために、元気魚を探すことになった経緯を話す。君が勇者だと知った途端、なぜかブルーノは目をキラキラさせたように君の話に食い入った。おおむね事情を理解したブルーノは、残念ながら元気魚は釣れなかったという。最近、町の近くに住み着いた魔物の方向によって、近海から魚たちがほとんど逃げてしまったらしい。元気魚がなければ、ゴルドーに栄養剤を作ってもらえない。なすすべのない君が落胆の声を上げると、ブルーノがわずかな希望を口にする。ブルーノが言うには、町の近くに漁師たちが集う漁港があるらしい。その漁港であれば、元気魚の一匹くらいは手に入るかもしれないと。情報提供のお礼を言い、君たちは一縷の希望を持って漁港へと向かう。立ち去ろうとする君たちに向かい、ブルーノが道案内をすると申し出た。報酬が目的か。そう言おうとした君の頭をひっぱたいて、クロエがブルーノの同行を許す。ブルーノは君たちと同行できて何やら嬉しそうだ。話を聞くと、実はブルーノの夢は冒険家で、力をつけるために日々鍛錬を積んでいるという。しかし、有名な栄養士である父ゴルドーからは、しっかりと知識を身につけ、自分の後を継ぐように強要されているそうだ。
力を求めるブルーノと知識を求める父。二人は反りが合わず、日々喧嘩が絶えないらしい。せっかくだし、君もブルーノに何か聞いてみるか。